今回の動画はリエルフェスで購入した苗をまだ植え付けていなかったので前に購入していたリエルさんの土に植え付けようと思います。で、リエルさんの苗といえば YouTube でも可愛い苗がずらーっと並んでいる印象があるかと思うんですが、もうその形は一つ一つぷっくりした葉がキュッと締まっていて全体的にコロンとしたフォルムが特徴的だなと思っているんですが、この形をずっと真似しようと思ってもなかなかできなかったんですよね。で、そんな可愛い苗が植えられている土を販売してくださったのでぜひやってみようと思って早速買いました。で、今ちょっと風邪をひいていて途中聞きづらい部分があったら申し訳ないです。で、このフォルムを作るのに他にもきっと秘訣などはあるかとは思うんですが、せっかく土を入手したので土から学ぶ新しい発見を期待して植え付けていこうと思います。こちらの苗は同じ品種なんですが、左がリエルさんのハウスで育った苗で右側が我が家で育った苗になります。で、こうやって見ると全然葉の厚みが違うことがわかります。で、今までリエルさんのポット苗を購入したことがなかったので気づかなかったんですが、比較すると同じ品種でも全然違く育っていることに気づきました。なんなら薄葉の品種と思っていたのでこんなにぷっくりするとも思ってなかったです。で、おそらく水やりの頻度や水やりのやり方が全然違う気がしています。で、せっかくこうして見本を手に入れたので、ただ全苗をいきなり今までのやり方から変えるのはちょっと難しいのと、今は今で試行錯誤をしながらも満足はしている育成方法をしているので、まずはこの子だけ試しにリエルさんの苗に近づけるような育成方法をしていこうと思います。で、3年前ぐらいにリエルさんが実際に使っている土を配合を教えてくださっていた動画を見てそれをそのまま真似しようと思ったことがあったんですが、確か水やりがそんなに頻繁にできなかったので、結局全然違う配合土で現在育ててはいるんですが、今の配合土も我が家の環境に合わせて管理しやすい配合にしているので、気に入ってはいます。こちらがリエルさんの土なんですが、とっても細かくて触った感じはサラサラした土なので、我が家の土はゴロゴロした土なので、もう真逆っていうぐらい全然違う土なので何か新しい発見がありそうで使うのがかなり楽しみになってきました。で、配合している土もただ見た感じの判断になってしまうんですが、我が家とは全然違う土を配合していて、おそらくバーミキュライト、ピートモス、ボラ土をよく使っていたのでその配合になっていると思います。ただ正確な配合はリエルさんに聞いてみてください。で、先ほども少し伝えたんですが、感触はサラサラした感じで少し湿った感じも残っているので保水性もあるのかなと思っています。で、正直今までどんな土を使っても形などに影響するほどそこまで変わりはないと思っていたんですが、もちろん土だけの影響ではないとは思うんですが、同品種が全然違く育っていたので何かヒントが見つかるといいなと思っています。こちらはリエルさんのハウスで育った苗なんですが、リエルフェスから2週間経過しているんですが、その間水やりを一度もしていないんですが、もうカッチカチで全く水分が抜けている様子がなくて、これがキュッとしてコロンとした苗を作っている理由ではないかなと思っています。で、一方我が家の多肉さんは1週間前に水やりをしているんですが、もうすでに少し柔らかくなっていました。
で、水やりは割とする方だと自分は思っていたんですが、このムチムチさを出すなら全然水やりって足りてないのかなと思いました。で、今回この子も植え替えをするんですが、根の状態を見たかったのと、ポットからプラ鉢に植え替えたかったので植え替えをしています。で、土をほぐしていって気づいたんですが、すごく、細かいのは細かいんですが、全然硬くなっていなくてパラパラとほぐれてくれます。で、同じ細かい土の培養土とかと比べると、培養土は1年経つと結構カチカチに硬くなっているので、これも驚きの一つでした。なので根の絡まりも少なく済んで、土の中で根が成長しやすい環境になっているのではないかなと思います。このサラサラ取れる感じが新しい感覚ですごく楽しいです。植え替えが適した時期ではあまりないので、根は処理せずにほとんど残して植え替えをします。で、こちらの我が家で育っている子も植え替えをしていきます。で、こうやって比較すると見た目も感触も全然我が家の土とは違います。エケベリアの育成ってすごく奥深いところが魅力の一つだと思うんですが、いろいろ発見もあるし、その中で試行錯誤しながら育てていっているんですが、今回もその一つになりそうです。で、植え替えて思ったんですが、結構土を入れても入れても土が沈んで入るスペースができるので、しっかり押さえて土を入れています。今後の育成方法なんですが、土も変わったので、まずは水やりの回数から見直してみて、この膨らみに近づけることから始めてみようと思っています。で、こちらのリエルフェスで買ったカット苗もリエルさんの土に植え替えていきます。で、ちょっと面白いことが起きたんですが、発根も放置していたらしてくれていたんですが、左のこちらのプラムチークが根の色がすっごく黒くなっていて、はじめ根がちょっと枯れてしまったのかなとか、問題があるのかなと思ったんですが、茎が変色しているわけでもなくて、透明な赤黒い根みたいになっているので、主流は白やピンクの色だと思うんですが、この子は黒い根なのかなと今思っています。もしかするとただ枯れているのかもしれないんですが、発根した新しい根がすぐにこうやって枯れていくって今まで経験がないので、ちょっと様子を見ながら育てていこうと思います。最悪なことを想定して茎をカットしてリセットしておこうかなとかも思ったんですが、念のため葉差しだけは取っておけばすぐに異常に気づけば助けられるなと思ったので、今回はこのまま植え付けていこうと思います。葉の付け根も茎と密着している部分は透明で綺麗なんですが、ちょっと上に模様のように色が出ていて、これ何なんですかね。今回のような植え付けていない状態で細菌が付着したり病気になったことってないんですが、時期もそういうのになりやすい時なので、
葉差しも合わせて観察しながら経過を追っていこうと思います。今回リエルさんの土に植えたこちらの鉢なんですが、まずはぷっくりした葉を目指そうと思っているので、我が家の他の鉢とは水やりの方法はちょっと変えて、この子たちだけ違う管理で育てていこうと思います。風で聞きづらい部分もあったかと思うんですが、最後まで見ていただきありがとうございます。